そのアーム、マイク用のアームに、ポップガードを、ウィンってつけて、ウィンってつけて、喋ってんの。ウィン、謎効果を。そうだよ。なんかもう謎の効果音が飛び交うから、その辺は注意していただいて、注意してもろて、なんとなく想像してもろて。謎効果音 ASMR、誰も得しなくない？だってさ、こしょこしょ声でさ、おいーん、おいーん、おいーんとか言うんでしょ？やば。誰も得しない。